ハリケーン、サイクロン、台風はいずれも熱帯低気圧の一種で、その違いは発生する海域と最大風速の基準によるものです。ハリケーンは北大西洋カリブ海メキシコ湾及び1980度より東の北太平洋東部で発生する熱帯低気圧を指します。最大風速が秒速119メートル以上になるとカテゴリー5と分類され、最も強いハリケーンとなります。サイクロンはインド洋、南西太平洋、オーストラリア北部で発生する熱帯低気圧を指します。最大風速が秒速119メートル以上になるとカテゴリー5と分類されます。台風は東経180度より西の北西太平洋及び南シナ海で発生する熱帯低気圧を指します。最大風速が秒速17.2メートル以上になると台風と分類されます。つまりハリケーン、サイクロン、台風はいずれも同じ熱帯低気圧ですが、発生する海域によって呼び名が異なるということです。またハリケーンやサイクロンは最大風速が台風よりも強いという違いもあります。なお、東経180度にしたら東に横切ったハリケーンは台風と分類されます。